しかし日立国不土記において、大和武のスメラ命は、大橘姫の命と、行方郡で再会したことが記録されています。音橘姫にまつわる神社参戦、走水神社。横須賀市にある神社で、司祭神は大和武の命と音橘姫です。上総国へ船出した大和武の命は、暴風雨に遭いましたが、音橘姫が、海へ身を投じることで暴風雨を鎮めました。姉崎神社。千葉県市原市にある神社で、音橘姫を偲び、風の神である品戸部の命を祀ったのが創建ですが、この神社は、上通中神国葬による創始伝承があり、周辺の姉崎古墳群はその一族の墳墓と考えられています。橘神社。千葉県茂原市にある神社で、司祭神は音橘姫の命です。音橘姫の櫛を収めて御陵を作り、橘の木を植えて祀ったのに始まっています。本殿が造営される前は、拝殿から直接古墳を拝んでいました。